いただきます。先制。そこは中央からスルーパス。これを拾うロカビア。打てる後ろから来た。追いついたキュラソー。いいパス。ムシアだ。うまい。流し込んだ。持っていく中央へ。クイックシュートだ。ラム。ポケットを取る浜松折り返し。フリーだ。キミヒだ。キミヒパスを選択シュート。素晴らしい。やっぱり、まずはこれ以上失点しないスルーパス通ったハバーツ。